夜雨が降るので車中泊です。サンシェードを買いました。いただきます。眉。今日のお酒はこれだけ。今日のロケーションはしまなみ海道ハイウェイの下です。ここも天場、目の前は海。マヨネーズ持ってくるの忘れたんで買い出し行ってきました。隣がすぐコンビニということでアイスいただきます。今日あったかい。
追い出し。6時前、ちょっと暗くなってきました。よし。6時です。樽酒いただきます。あ、樽の匂いする。うまい。伊丹のお酒でした。なんだか空気がちょっと湿気てきました。雨じゃねえ。早めに車に退避します。雨降りそう。あったかいです。車中泊快適。雨です。